ザ・ボンチ、ザ・ボンチは、日本の漫才コンビ。1980年代前半の漫才ブームで人気を博した後、長い活動休止を挟み、2000年代に再結成した。吉本クリエイティブエージェンシー所属。ボンチ・オサム、1952年12月16日対、その他、オサムの詳細は、ボンチ・オサムの交参賞。里見正と、 里見正人、1952年4月25日対。おさむと正人は、大阪の京国高校の同級生であった。共に太平トリオに支持、列後三匹の弟弟,弟子にあたる。1972年11月にコンビを結成し、翌年の1973年コンビ名を、ザ・ボンチとして、同年三月デビュー。コンビ名は、山崎豊子の小説、ボンチに由来。 当初は、小畜芸能に所属したが、やがては高プロダクションを経て、吉本工業に席。1975年に発足した、秋田実ら漫才作家による若手妖精の会、笑いの会に、第一期メンバー、他に、ちぐはぐコンビ、ガッツジョージアーボー、海原遥、らはか、なた、森刑事、北洋二として入会し、腕を磨いた。その傍ら、盆地は毎日放送テレビ。 ギャング王王、の番組内ユニット、チンチラチンのメンバーとして売り出し、同局の、猛烈、しごき教室にも出演して、若手タレントの注目株目された。やがてザ、ボンチは1978年10月8日の、同会の東京公演、やりまっせ。大阪漫才東京殴り込み爆笑大会において、漫才作家の大池明が、 特に盆地の漫才の受け方は異常でしたと回想するこの爆笑を生み、この様子を観客として見ていた東坂企画の沢田、高地に、後に漫才ブームのきっかけとなる様々な番組、後日の企画を決意させるきっかけとなった。1980年、関西テレビの花王名人劇場や富士テレビのザ漫才など、沢田や横沢氷らの仕掛けによる一連の 漫才番組に、横山康史、西川清史、B&B、島田洋七、島田洋八、島田晋介、松本龍介、西川則夫、上方義尾、太平三郎四郎らと共に出演。たちまち全国的な人気を獲得するに至る。盆地はそれまで、関西以外では無名に近いコンビだったが、ザ・漫才第1回放送、1980年4月1日の翌日、 長崎大学の学園祭に出演するため飛行機で移動していた二人に客室乗務員が3を頼んでくる状況に直面し、マサトは僕の人生は変わったと感じたという。1981年、シングルレコード恋の盆地シートを発売し、売り上げ約80万枚に達し、オリコンチャートでは最高位2位を記録する大ヒット曲と、 なり、同年全国7カ所10段コンサートを開催。最終日の7月21日には、日本武道館で講演し、武道館でコンサートを開催した初の漫才師となった。この頃、マサトは、末路ロは哀れでもええから、人気のあるうちに、好きなことしようと、コンビで話し合ったことを後に回想している。この時期、テレビラジオのレギュラーが、週14本あったのに加え、 劇場の出番をこなし、合間に取材を受けるという殺人的な多忙ぶりとなり、静岡と山梨で同日同時間に営業の仕事が重なる状態となり、静岡からヘリコプターで山梨に移動した山梨の方の漫才出番を飛ばし、握手会に切り替えた、楽屋で天敵を撃っていた、などのエピソードが残る。漫才ブームが沈静化するに従い仕事が減少し、また、 ゲイの消耗が激しかったこともあり、ザ・ボンチは1986年に一時コンビを解散した各メンバーの活動については常実。長い休止期間を挟み、2003年に再結成した。以後レギュラーの劇場デバンのほか、若手中心のライブや学園祭にも積極的に参加し、記念ライブの会場にあえて若手中心プログラムの常設劇場で、 ルミネザー吉本や古い歴史を持つ大須演芸場を選ぶなど、ベテラン、大御所という自覚を持たず若手と同じ目線、立場での芸能活動を展開している。2014年には、かつての同盟の番組にちなんだコンテスト番組、ザ・漫才に出場、認定漫才師50組に選出された。予選控室や会場通路の至るところで、練習熱心に励む。 若手の熱気と気迫に圧倒され、年数制限がないからと軽い気持ちの参戦を後悔した。しかし、認定という結果は、当時のファン、恒例以外の層にも受け入れられたという自信につながり、活動の転機となったという。スマートな男前のマサトが丁寧にネタを振り、そこへ乗って大きくボケるオサムのコンビは異色であった。この構図の原点は、アメリカのコメディアンのコンビ、 底抜けコンビ、ディーン・マインジェリー・ルイスにあるという。オサムは、ルイスの大ファンであることを公言しており、髪型やダンスなど、芸風が重なる部分も多々ある。結成当初は、秋田・ミノル直系の正統派のしゃべくり漫才を、試行していたが、ギャグ、口述と、動きが満載の爆笑漫才でブレイクしたため、引っ込みがつかなくなった、マサト団。漫才ブームの時期は、 通常の背広ではなく、いわゆる、アイビールックを着用し、トレードマークとなった。コンビ揃っての出演作及び、マサと個人の出演作。おさむのみの出演作は、おさむの高参賞。他、いずれもフォーライフ、楽しく、ご覧になりましたら、購読と良いです。クリックしてください。